毎週火曜日はお役立ちおかようご飯。今回は旬の秋ナスの甘辛丼です。柔らかく仕上げたナスにコクのあるタレが絡んで、米との相性がとっても抜群です。教えてくださるのは管理栄養士の中村さんです。よろしくお願いします。やっぱり甘辛い味付けって本当多くの方好きですよね。ですよね。ご飯もずっと進むと思います、うん、ということで、はい、今回はご飯美味しくいただきます。使うお米がこちらです。 JA 全農長崎から夏ほのかです。夏ほのかは粒ぞろいがよく、優しい甘み、ほのかな甘い香りと程よい粘りがあります。今回はこの夏ほのかとの相性もいい味付けの丼を早速作っていきましょう。それではまずは、はい、まずナスですね、はい、一応厚さを半分に切っていただいて、でこういうふうに斜めにですね切り身を入れていきます、はい、そして食べやすいようにまた半分に切りますね、はい、でこれちょっと水気を切っときますね、はい、拭いときます。水気をしっかり拭いたナスに、はい、ここからがいきますよ。今日のよか用ポイントです。それがこのナスに一工夫です、はい、そうですね、焼く前にまず油を絡ませて焼きます。焼く前に油を絡ませる、はい、これどうしてでしょうか。皆さんナスのお料理されると分かると思うんですけど、もうスポンジみたいに油をものすごく吸うんですよね。だからそのまま焼いたらどれだけでも油はいりますので、一応もうこれだけ使えばある程度絡んでよく焼けますので、はい、カロリーカットにもつながるということですね。そうですね、先にこういうふうに絡ませますね。しっかりナス全体の表面に油を絡ませました、はいはい、では焼いていきましょう、はい、ただフライパンに熱しまして皮の方から焼いていきます。火の強さどれくらいですか。中火で結構ですね。でどんな風になるまで焼いていったらいいですか。ちょっと焼き焦げるっていうか、ちょっと焼き目がつくぐらいまで焼いてください。ここでちょっとじっくり焼きますね、はい、そしてこのナスが香ばしく焼けたもの、はい、隣にあります、はい、それがじゃーん、こういう風にちょっと縮んでますけれども、いい、はい、でも油確かにあれだけなのにすごいふっくら仕上がってます ね。一応こういう風に焼きますね、はい、ではこのナス、はい、皮の面から裏返しました。そこに続いてどうしましょう、はい、そしたら少しだけお塩ですねちょっと入れてもらって、うんうん、そして今度お水を足してですね、ちょっと蒸してください。そしたらもうちょっとふっくらなりますので、はい、さらに柔らかく仕上がるわけですね、はいはい、塩を入れた理由は何ですか。ナスだけだったらちょっと食べた時にちょっと水っぽい感じがするので、ここで少し味付けをします、うんはい、で今回、夏もナスって美味しいんですけど、はい、秋ナスじゃないですか。そうですね、どう違うんですか。夏は直射日光とか強い日光を当ててますので、うん、ナスの皮がちょっと厚いんですよね、うん、でも秋ナスなんと皮が柔らかくて、また皮も柔らかいし甘みも増してます、うん、で種も少ないですね、うんはい、いやとても美味しそうです。さあ、はい、おいしいもうそろそろこう辛く水分が飛んだらいいんですね、はいはい、でも一鍋で終わるようにここにお肉をですね広げていきます。ナスの上にお肉を、ナスの上で結構ですので入れてください。これフライパンの鍋肌じゃなくてナスの上に置く理由は何ですか。別に理由はないんですけど火が通りやすいようにですね、で油をで絡めてますので豚肉がくっついて離れないということはないですね。そうですね、またナスからも水分出るので、はい、そうですね、蒸されるのかなとも思いました、はい、じゃあお肉どれぐらいになるまで蒸す。少しですね、周りが白っぽくもなってきたらここで新たにも下煮をしていきますね。もう本当周りがちょっと白っぽくなってきたらいいですね、はいはい、ただここにもう調味料入れていきますけど、はい、よろしいですか。はい、お願いします、はい、今回だし 150ml です、はい、それとお砂糖ですね、砂糖が大さじ1杯です。それとみりんですね、みりんも大さじ1です。それとお醤油、お醤油が大さじ2です。はい、それとお酢ですね、お酢が小さじ1です。はい、はい、そしてしばらく煮ますね。また少し煮るんです。はい、これお酢入れた理由、味がちょっと締まるんですよね、塩気が少なくても案外食べられるのでお酢を入れてみます。はい、でちょっと肉の色が変わるので、はい、ここで煮てください、はい、煮るんですね、はい、
今回お米で夏ほのかという、はい、長崎の、ね、お米を使うんですけれど、はい、中村さん味見したじゃないですか、はい、いかがですか。甘くてふっくらとして美味しかったです、うんうんうん、はい、で今回の甘辛い味付けとも合いそうですね。もちろん合いますね、はい、そうですよね、はい、じゃあちょっと一回蓋を開けてみて、はい、まだちょっとお肉が赤いと思いますけれども、で、ね、ここで2、3分茄子にも、うん、このお肉にも味がつくようにしばらくこう煮てください、はい、これちょっとアクとかやっぱ豚肉使ってるとそうですね、出てくるので、それはこまめに取っていただいたらいいと思いますね。やっぱりアク取った方がね仕上がりも綺麗ですし、美味しくなりますね、はいはい、火の強さを少し強めていきます、はい、これからはね秋なすとかも美味しいですし、そうですよね、気軽にできるので、はい、ちょっと材料も家にあるものなので、はい、今日の夜作ってみようとか、もう週末疲れたからささっと作りたいなって、そうですね、ぴったりですね。これしばらく余ったら冷蔵庫に入れとけばまだ味も染みて美味しくなりますので、じゃあもうお肉火通ったので、はい、で一応取り出しますね。そうですね、はい、一回取り出します、はい、そしてご飯の上に、はいはい、今回使う夏ほのかの上に乗せていきます、はい、じゃあちょっと盛り付けお願いします、はい、乗せます。このようにご飯の上に乗せていきます。あ、なんだかこう見た目からしてもうすでに美味しそうですよ。いっぱい乗せますであとお肉もここに乗せてください、うん、おでは、はい、タレで乗せておきます、はい、でタレはまた別で置いとくんですか。そうですね、タレはですね今からとろみをつけて上からかけたいと思います。はい、では水溶き片栗粉を入れていきます。水溶き片栗粉は片栗粉小さじ2、水小さじ4を混ぜてください、はい、これも自分のお好みの濃さでちょっととろみをつけてください。ちょっと軽くとろみつける形でいいんですか。そうですね、その方が甘辛いタレとご飯がこう絡まってより美味しくなりそうです、はい、もう少しかかります。もう少しかな、はい、では今回、はい、薬味を乗せていくんですけれど、はい、もう先に薬味乗せておきますね、はい、ではこちらです、はい、この上に、先にタレができればタレをかけた方がいい。もうそろそろできるんじゃないかな。本当ですか、はい、じゃあ先にタレかけましょう、はい、失礼しましたなかなかねうまくいかないのも生放送ですからね、はい、じゃあタレをかけていきます、はい、たっぷりかけました、はい、そこに千切りにした大葉、そして生姜を乗せたら、はい、完成です。甘辛い味付けでお箸が止まらない秋なすの丼です。優しい甘みがある夏ほのかとの相性もぴったりです。お好みで唐辛子や山椒を振って召し上がれ。よかようご飯のご視聴ありがとうございます。これからもいろんな料理を紹介していきます。チャンネル登録もよろしくお願いします。